皆さんこんにちは。札幌市豊平区選出の北海道議会議員吉田裕樹です。笠井先生とは同期で、大学の先輩にあたります。笠井先生の同議会にとっても絶対必要な存在でしたが、新しい釧路の街づくりのために釧路市にお返しする時が来たということで挑戦していると聞き、応援に駆けつけました。釧路作る、笠井動く、一つ先への挑戦、頑張りましょう。